んにちは、車と趣味。こんにちは、車と趣味 .d の大輝です。今回の動画は今年最後の若洲海浜公園での釣りの動画になります。今回は朝6時から餌がなくなるお昼まで約6時間、長いですけどの長考になります。今年最後っていうこともあって長めに超過時間を設定してやっていきました。今回何が釣れたかは最後までのお楽しみとなりますけども、なんとも悲しい釣り時間になってしまいました。
今回も最後までご視聴ありがとうございました。今年から始めた釣りですが、すごく自分自身楽しい趣味を見つけることができたなと思っています。来年も新しく買ったフェアレディ Z と共にいろいろなことに挑戦できたらなと思います。ではありがとうございました。来年もよろしくお願いいたします。